島再発見のコーナーです。カズです。ミサヨです。はい、どうぞよろしく。こちらこそよろしくお願いいたします。カズさん、今日はですね、はい、豪華に一部と二部に分けまして、はい、分けてるんですね。はい、はい、まず一部はですね、神奈川県大和市よりですね、はい、7年前に家族とともに種子島に移住をし、はい、そしてですね、会社を立ち上げ、さらにですね、サーファーとして大活躍をなさっています、はい、川島則孝さんに、はい、電話をつなぎし、島の魅力、そしてですね、島の人々との関わり、地域への関わりをお話ししていただこうと思っております。はい、はい、そうですか。じゃあ電話がつながったんですね。そうですね、はい、はい、では、川島さん、もしもし。あ、こんにちは。こんにちは。カズです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。あ、ミサヨです。川島さん、よろしくお願いいたします。はい。川島さん、日本にはですね、はい、島がたくさんあります。はい。そのうちにですね、種子島を選んでいただいたっていうのは。ですね、はい、まず私がサーフィンをするので、はい、まあ、神奈川にいるときにですね、はい、友人なんかとよく種子島にサーフィンをしに行ってたんですよ、はい、で、まあ、鹿児島からも、まあ、一番近いということで、はい、サーフィンできるポイントとしてよく行ってたんですが、はい、そういった形で通っててですね、移住したきっかけというのがですね、はい、息子がちょっと喘息とかがひどくてですね、うん、で種子島に、まあ、家族で一度旅行に行ったんですね。でその時に、はい、息子のその喘息とかアトピーもちょっと出たんですけど、はい、それがまあ1週間で綺麗に消えてしまったんですよ、はい、それでまず2年間住んでみようかなということで移住を決意しまして、こちらに来ました。まあそうですか。やはりその種子島の空気がとても良かったということですね。そうですね、やはり、まあ、綺麗に感じますね、はい、そうですか、はい、で、もう島のもう7年お住みになっているということで、はい、島の方もうすっかりじゃ種子島の人になりましたね。そうですかね、まあ、その友人も島の方が多いので。そうですか、はいはい、そして、まあ、今後ですね、なんかこう、まあ、島の今島の方々と の、 その、はい、コミュニケーションの中でですね、はい、じゃ島をどういうふうにですね、はい、川島さんが考える島をこうこあの、なんて言うんでしょうかね、こう活性化させるための何か、はい、やってることがございましたら、はい、ぜひお話しいただければと思うんですが、今ですね、はい、まあ、会社で私が、まあ、事業を始めまして、はい、まあ、システム開発会社なんですけども、はい、今度は種子島のポータルサイト、はい、店舗さんをこう集めてですね、はい、インターネットの中でこう種子島の店舗さんをこうたくさん集めて、旅行の支援だったりとか、はい、移住の支援だったりとか、はい、というちょっと大きなサイトを作成してます、はい、で、まあ、オープン予定がもう15日にオープンする予定なんですね、はい、で、まあ、名称がインターネットドットコムというんですけれども、インターネットドットコム、はい、そういったサイトを今度、まあ、それでインターネットの中で種子島の活性化というか、私が、まあ、なんていうかシステム開発に携わってますので、はい、そういったところで盛り上げていこうかなと思ってます。はい、はい、でもますますですね、種子島が活性化するようにですね、はい、今後ともぜひご活躍いただきたいと思います。はい、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。私もね、種子島に先日行ってまいりまして、はい、いや本当に空気と人柄の良さと、はい、自然の素晴らしさを本当に満喫してまいりました、はい、どうぞこれからも ご活躍ください。はい、ありがとうございます。はい、はい、じゃあ本日ありがとうございました。短いお時間ですが、十分リスナーの方にも伝わったんじゃないかと思います。はい、じゃあカズさん、またちょっと種子島に行きまして、はい、そうですね、また行かなくてはいけませんね。そうですね、川島さんにお会いして、はい、じゃあサーフィンやりますかできるかなちょっと怖いですね、はい、じゃあ川島さん、ありがとうございます、はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございました、はい。